反対になってこ気をつけないと服燃えるからね。大丈夫。なんでよ。なんでよ。どうすればいいほら。ほら来た。で、そのうち倒れるけど、怖くない。でもついてきたら倒れるから、あとはもういいんだよ。あとはもう、木に火がつくからさ、そうするとあともう立てなくても燃えてくれる。じゃあ、木入れればいい。そう。お告げだね。お告げ？さっきも告げ聞かないの。